念願の釣り竿なしで大物を釣りまくる狂人。ほんまに釣れんの？めっちゃ気になるその釣りを覗き見。まずはシュノーケルフィッシング用のプラスチック竿とオキアミでこれぐらいの魚を釣ります。ナイロンの釣り糸に針をつけた狂人の愛用品でさっきの魚を泳がします。名付けて泳ぎ泳がせ釣り。これにたどり着くまでは釣り竿で普通に釣りをしてたけど全く釣れず、この釣りが一番いいことに気づき、毎日のように何時間も休まずやってます。岩から獲物を狙って食いついてくるのを目で見れるのがなんとも刺激的らしい。釣った後はすぐ血抜きをして締め、内臓も取る。血合いの部分もきれいにするよ。魚臭さがマシになります。以上、狂人の釣り動画でした。